では次のコンシェルジュさんです。はい、初めてご出演になります。どうぞ自己紹介いただけますか。はい、皆さんはじめまして、資金繰り事業再生の専門家道家健一と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。またお金だお金に詳しくなります。そうなんですね。で、まあ、資金繰り事業再生の専門家ということで、はい、まあ、どんな仕事をしているかということなんですけど、うん、まあ、一言で言うとですね、倒産寸前の中小企業を立て直す、まあ、そういう仕事をさせていただいているんですね。企業再生っていうこと。そうですね。特にまあ中小企業専門でやらさせていただいてます。はい、まあ、そんな私なんですけど、今日お話しさせていただきたいなと思っていますのが、まあ、こんな社長が倒産寸前になっちゃってますよということで、その中でもですね、資金調達病っていうことについてちょっとお話しを。資金調達病、はい、まあ、何かっていうとですね、ご相談来られる方よくいるんですけど、まあ、うちは銀行から借り入れができれば、まあ、なんとかなるんだとか、まあ、逆に借りられないからもうどうしようもないんだよっていう方がよくいらっしゃるんですよね。ダメなのそれね。まあやっぱりですね、そうなんです。もともと無理な状態にもかかわらず、まあ、銀行を渡り歩いて、ここで借りられないからあそこに行ってみようとか、コンサルタントの方にはですね、裏技ないのということをですね、よくおっしゃるんですね。で、皆さんの会社大丈夫かなと思うんですよ。で、根本的な要因ってやっぱり、まあ、その会社が赤字だっていうことが大半なんですよね。で、銀行はお金を貸して、まあ、返してもらわないと儲からないわけですから、そうしなきゃいけないんですけど、赤字ということはお金がどんどんやっぱ減っていっちゃうわけですから、まあ、返してもらえないかもしれないですよね。だからやっぱり借りられないんですけど、まあ、根本的なそういうところから目を背けてしまって、まあ、調達だ調達だ、お金貸してくれ貸してくれと、まあ、いう感じに、まあ、なっちゃってるんですね。なるほどね。で、こういった方々の、まあ、解決方法、やっぱりまず現状をですね、きちんと見なきゃいけないということです。まあ、本当に借りられる状態かそうじゃないのか、まあ、または借りられないとしてもどうすれば借りられるようになるか、まあ、これをきちんとまずは整理していくっていうことが必要ですよね。で、お金がどんどんなくなっちゃってるような状態ですから、赤字ですから ね、 そうですね。資金繰りを考える、まあ、資金繰りって何かっていうと、まあ、お金の入りを増やして、まあ、出を減らさなきゃいけないじゃないですか。まずは出を減らすことですね。そうだよね。ですね。使うお金は使うお金は抑えなきゃやっぱりいけないですし、で、銀行さんが貸してくれないんだとしたら、やっぱりまあ返済はどんどんあるわけですから、これでもお金減るじゃないですか。そうですね。で、そしたらじゃあその元金の返済を少し待ってもらったりとか、減らすっていうことが実はできるんですね。あ、そうなんですか。はい、こういうことをきちんとやっぱりやるとか、で、入りを増やすっていう点で言うと、まあ、使ってない資産、不動産とかですね、あったりするのはやっぱり売るしかないし、取引先さんからもらえてないようなお金があったりするんだったら、やっぱり交渉してもらえるようにしなきゃいけないとか。適正化だね。そうですね。まあ、そういうことをきちんとやって、会社の中にお金を残した上で、やっぱり根本的には赤字の改善に取り組まなきゃいけないんですよ。なるほどね。まあ、諸悪の根源は赤字です。ついね、見て見ぬふりしちゃうんだよね。それはそういう方がやっぱり多い社長も多分ね、家庭の主婦も一緒だと思うんだけどね。かもしれません ね、 でもやっぱり大事ですよね、今おっしゃるってことはね。はい、間違いないですね。正しくそこをじゃあ導いてくださる、はい、お客さんですね。はい、まあ、やっぱりそういう状態になってしまったんだとしたら、まあ、専門家の方にですね、相談行くのが一番早いんじゃないかなというふうには思います。そうね、はい、なかなか自分に厳しくてできないから ね、 やっぱりこういう同期さんの専門の方にね、ご指導いただくのがよろしいかと思いますので、はい、そんなお話をじゃあこれから伝えてくださいですね。いきたいなと、はい、ちょっと一つだけじゃインフォメーションということでよろしいでしょうか。どうぞ。はい、私ですね、今までに中小企業専門で、まあ、約1000社ぐらいの再生を、まあ、やらせてきていただいているんですけれども、はい、まあ、そんな私がですね、今現在は、まあ、120分間無料の面談相談という形で今やらせていただいているんですね。で、その中で、まあ、再生への道筋、まあ、それもきちんと出させていただいてますので、よろしかったら、まあ、そちらの方もご利用いただければなと思います。そうですね。はい、ぜひ情報を皆さん取ってね、くださいませ。じ
じゃあこれからね、はい、楽しみにしておりますので、ね、これからどうぞまた、はい、よろしくお願いいたします。襟を正し聞きたいと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい、